さあここで2時間スペシャルならではという特集でございます。はい、五木ひろしさんが台湾でコンサートを開催、その模様をですね、独占取材してきました。これさっちゃんも台湾に行ってらっしゃるんだ。そうなんですよ。ステージはもちろんなんですけれども、その後も五木先輩とご一緒させていただいて、いろいろ思い出ができました。それではご覧いただきましょう。どうぞ。五木ひろし、一番好き。親子で。五木様、私にとっては日本演歌の神様です。神様。日本歌謡界のトップを走り続ける五木ひろしさんが台湾でのコンサートに挑みます。今回は人気の理由、そして歌に込められた思いを取材します。その舞台は台北。日本からも多くの観光客が訪れる人気のスポット。皆様こんばんは、椎名幸子でございます。私は今ですね、日本を離れ台湾北部の町台北にやってまいりました。活気のある町ですよね。そしてですね、こちら、国際会議センターですね、なんと五木ひろしさんのコンサートが行われるようなので、早速行ってみたいと思います。では行ってみましょここ台北国際会議センターはおよそ3000もの客席がある大規模な会場。ここで2日間にわたりコンサートが行われました。五木ひろしさんが台湾でのコンサートを行うのは今回の公演で3回目になります。台湾の方々は五木さんにどんな魅力を感じているのでしょうか。う。ちょっとお話をお伺いしたいと思うんですけれども、ご関係、ご夫妻、夫婦です。ご夫婦で日本の方ですか？日本ではない。台湾。お二人ともお父さんもそうですか？はい、年ですからもう。いやもう。この人90です。五木さんも大ファンでいらっしゃるんですか？はいはい。お二人で。はい。五木さんの魅力はどこですか？あの方の演技でもね、なんていうか自然にとても面白いんですよ。話しぶりもね。素敵ですよ。私は力強い歌声と歌っている時の演技がとても好きです。どのぐらい長いファンなんですかね？30年ぐらいずっとファンです。初めてレコードで歌声を聞き虜になりました。それからずっと追い続けています。なるほど。そしてこの方は五木さんの歌詞をノートに書きまとめているほど熱狂的なファン。どの歌が一番お気に入りですか？一番、ふるさと。ふるさと。ちょっといいですか？もう先に歌ってください。123祭りも近いと汽笛は読むが。いいですね。よっ。洗いざらしのジパン一つ。いや、いい声じゃないですか。私も子供頃の時日本映画父は暇上がると日本の演歌を聴きました。父に影響される、だんだん。お父さんに？五木様、私にとっては日本演歌の神様です。神様。はい。そんなファンの期待を背負って五木ひろし台湾コンサート開演です。かなりは誰
あなた優しい旅の人追った人よ情けを乗せて心任せの浮かい定めと知りながら今は他人じゃない二人あなた私を泣かす人枕寂しい向かいの宿朝がしらじらなら背中に投げた憎みきれない雪の玉今もこの手やつれた胸が男の嘘を恋しがる抱いてくださいもう一度ああ外はささめ雪雪の蛍をもう連れて追いかける指先寒かろうとそっと噛む隠れすぎ木立抱いて抱き崩れ
たとえ次が行け好み投げても雪燃えて赤と月さえてしんしんとこの世の向こうが吹雪いていてもこのグラス飲み干せば帰ると言えばお前が絡みつくから拗ねてる肩をそっと引き寄せれば膝にもたれて耳元ささやく誰にも言わずにときめき心は定めと信じてここは松山二番町の店渋い男の夜明けのブルース水の流れに花びらをそっと浮かべて泣いた人忘れさに帰らぬ恋を思い出させる信濃の旅よ五木ひろし台湾コンサート後半ではあの名曲を現地の言葉で歌います五木ひろし台湾コンサート今回の公演で五木さんは自身の楽曲を現地の言葉で歌いますそこにはある思いがありました海外今まで、いろんなところでコンサートやりましたけれど、必ずその国へ行けばその国の誰もが知っている歌、そしてその国の言葉、だから今まで当然アメリカで英語、そして、中国行けば、もちろん北京語、いろんなその国の言葉をそしてその歌を歌えば皆さんが知っている、それをやるというのは、僕自身の海外での一つのマナーだとそう思って、ずっとやり続けてきましたんで、当然今回の台湾もね。今回は
自身の大ヒット曲「夜空」を現地の言葉で歌います。완료파 사샤타오요 연스마요 하이프슈파나 트위처 하이프슈요스 우저 가이천토 메샤탑 제소소 소의 몸 천천히 한치 샤오로 만자의 콩 시요워터 예코츠 샤츠요워터 웨이 샤츠워츠 웨이 와료바 아스파시와 투예そしてテレサ・テンさんが歌い台湾で絶大な人気を誇る楽曲も披露しました。이치라도 대신 쓸쓸히 되지 자오스년 타오르지 오아니요 다시 오아니요 지휘 샤샤 이치하이하 유려다 펴오리시これにはお客さんも大喜び。そして台湾で人気の楽曲「サンガ」。人は皆山河に生まれ抱かれ挑み人は皆山河を信じ和み愛すそこに命をつなぎ命を刻むそしてついには山河に帰る帰り見て恥じることない足跡山に残した永遠の水面の光ります夢を川に浮かべた愛する人の目に愛する人の目に
が美しいかと美しいかと最後に五木さんのこれからの挑戦っていうのは何かありますか？僕ね、はい、20代の後半から、海外でねラスベガスで初めてコンサートやったりいろんなことをしてきました、はい、その時は無我夢中で必死になってやってたんですけど、今ねこの年になってねより一層日本の歌をね世界各国で歌いたいなと思ってるんですよ、台湾はもちろんですけど、まだ行ってないヨーロッパもありますしね、いろんなところでね日本の文化をその紹介するのと同じように日本の歌っていうことはイコール演歌ですよね、これはもう先輩たちの素晴らしいその名曲を含めてこれをね僕いろんなところでやりたいなと。もう今この年になってね、昔よりも今の方がそういう気持ちが強いですね。ラ